はい、オーバーズボールチャンネルの宮健です。そして、新井先生です。はーい、今日もよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。これまでですね、このクラウンという高校1年生の英語の教科書に、僕の活動がたくさん取り上げていただいていたので、それを新井先生と一緒に授業を受けるような形で、解説させてもらってたんですけれども、今回はその最後の、セクション4を、これからやっていただこうと思います。じゃあ今日もよろしくお願いします。はい、では早速始めていきましょう。このセクション4に入る前に、実はセクション3の最後のパラグラフからのこれ続きとなっています。で、東日本大震災を経ていろいろな活動、世界での活動のさらに幅を広げた宮崎健介さんは2017年にウクライナのマリウポリにたどり着きます。では宮健、またこのセンテンス読んでください。はい、Mariupol has not a safe place for an art project. うん。これは皆さん、重々ご承知の通り、今2022年5月の段階で、マリウポリは大変な状態になっています。ただし、この時は2017年が安全な場所じゃなかったっていうことを、意外に多分みんな知らないんじゃないかなというふうに思うので、まず2017年当時のウクライナやマリウポリの話、少し聞かせてください。はい。2017年このプロジェクトをやるきっかけとなったのは、2014年に、その3年前に、ウクライナ騒乱という、騒乱が起こって、マリウポリの近くの、東の方ですね、ドネツクですとか、ルガンスクとかっていうところが、新ロシア派との戦争状態になって、で、マリウポリの街もかなり、砲撃戦になったりとかってした舞台だったんですね。で、マリウポリの街自体も、たくさん建物が崩れたりとかしていて、で、そこに UNHCR という難民を支援する団体が入ってたんですね。で、その人たちが、このマリウポリっていう街を、平和の象徴の街にしたいっていう思いとか、いろんな場所から逃げてきた人たちをこう受け入れて、ここからこう平和のメッセージを出そうっていうプロジェクトの一環として、それを象徴となるような壁を描きたいっていうのが、そもそものきっかけでした。なるほど。で、そこでどんな絵を描こうかなと考えた宮崎健介さんが選んだモチーフがこちら、手袋の絵になりますね。そうですね。なので、僕も今回このプロジェクトに関しては、オファーをいただいていったので、自分自身ウクライナのことですとか、その当時のマリウポリの状況っていうのを知らなかったんですね。なので、そこからまず調べるところから始めて、まずウクライナってどういう国なんだろうって調べたら、手袋っていう子供の頃読んだことがある絵本が最初にヒットして、で、それをもう一度読み返したら、ある寒い夜の日におじいさんが落とした手袋の中にいろんな動物が、場所を分け合いながら一緒に暮らすっていう、暮らすというか温め合うっていうお話だったので、なんかそれが、マリウポリっていう街でいろんな人たちと一緒にここで共存していきましょう、平和に暮らしましょうっていうメッセージとすごく近いなと思ったので、この手袋っていうものを一つテーマにして、絵を描きたいなというふうに思いました。うん。で、その絵を描いてた時の、一緒に描いた人たちであったりとか、街の様子ってどんな感じでしたか？実は僕が壁画を描いてた場所っていうのが、そのロシア派とのボーダーのラインのもう2キロぐらいしか離れてない場所で、夜にはその砲撃戦の音がちょっと聞こえたりですとか、実際僕らが描いた壁画のすぐ隣の建物が、その数年前の砲撃戦の時に崩れ落ちていたりとか。なので、かなり、治安上はあまりよろしくない状況ではありました。ただマリウポリっていう街は結構大きくて、そういう場所もあれば、すごく平和に住んでるような街の場所もあって、なので、一概にマリウポリっていう場所がすごく、2017年当時危ない場所だったかというとそうではないんですけれども、ただやはりそういう緊張状況ではあった街でしたね。それが、たったわずか5年で、今こういう風になってしまった。っていうことに対して、正直聞きづらいんだけれども、率直によかったらその思い聞かせてください。そうですね。とにかくこの壁画を描いた時の思いっていうのは、ここで戦争が起こってほしくない、平和であってほしいという願いを込めて描いたんですけれども、その場所が本当に戦争になってしまって、たくさんの人たちが、亡くなってしまって、街が壊滅状況になってしまったことは本当に悲しいですし、
実際僕たちがやった活動に意味はあったのかなっていうふうに思わせられる出来事でしたね。で、すごく胸が痛いそんな状況の中で、三宅が今できること、どんなことがあると思いますか？そうですね。まあ最初は本当、こう何もできない無力感みたいなものとか、アートの力っていうものをこうすごく疑問視するような時期もあったんですけれども、まあ、大きかったのは SNS でつながっているウクライナの人たちが、まあ、この壊れた壁画を見てこうまた平和に戻ったら一緒に壁画を描こうよとか、一緒にこうまた作り出すことをしたいっていうふうに言ってくれたことが僕にとってはすごく大きな支えになって、まず最初にやったのがこの壁画の続きを描きたいなというふうに思ったんですね。で、実際この壁画っていうのはこう手袋の上に卵が乗っていて、イースターエッグが乗っていて、それが手袋の温かさで、ヒナが帰って、で、その鳥が飛んでいくっていう、未来を、こう、そうですね、こう、想像したような絵だったんですけれども、その続きとして、その飛んでった鳥たちが戻ってきて、その手袋の中の人々とか、平和とか共存を大切にしている人たちを守ってくれるっていう絵を、描きました。実際この絵のメッセージというものは、まあ、今すぐ僕がウクライナで何かできるわけでもないし、マリウポリで何かできるわけでもないけれども、その時僕たちが大切にしたこの平和への思いとか、共存していくことの大切さっていうもの、それは絶対に、大切なことだし、なんか、それをやっぱり守っていかないと、平和っていうものは、実現できないっていうふうにやっぱり思うので、まずはこの絵を描かせてもらって、もしできることであれば数年後に本当にまたもう一回僕が行って、その壊れた壁画を修復するでもいいし、新しい壁に描くでもいいし、なんかそういうことをやりたいなというふうに今思ってますね。うん。願わくは本当に近い未来にその夢が実現できるように、うん、マーライ先生も、一人の熱烈なサポーターとして、応援していきたいなというふうに思っています。はい、では、本文最後のパラグラフです。はい、三宅読んで。はい。I still do not have a clear answer to the question, who am I as a person and as an artist? But one thing has become clear. My art has the power to make people super happy. はい、このスーパーハッピーについて、最後の Miyazaki says that his art can make people super happy. What makes you super happy? ですね。さあ、三宅の考えるスーパーハッピー、どんな思いでしょうか？そうですね。なんか僕は、やっぱりこう、世界を守りたいとか、世界を平和にしたいとか、そんなこう、大それたことよりも、僕自身が、いろんな国に行っていろんな人たちと一緒に絵を描くっていうことが楽しいんですね。で、それがやりたい。それをやってるときは僕はとにかくスーパーハッピーで。で、それを見た人たちも、例えばハッピーになってくれたり、それを見て、ああ、やっぱり平和的なとか、そういうふうに思ってくれたら、またさらに嬉しいっていうところがあるので、なんか、今回こういうふうに教科書という、なんか大それた形で紹介されると、すごいこう思いを持って、世界を変えたいみたいに、思ってる人っていう風にとらわれるかもしれないんですけれども、実際はそうではなくて、まず自分自身が自分の人生を楽しみたい。で、どうせ楽しむんだったらみんながハッピーな方がいいっていうところの延長線上で、この活動があるという風に僕は思ってます。このね、文章を読んでくれた高校生の皆さんも、あなたにとってのスーパーハッピーがね、何なのか、ぜひ見つけてほしいなという風に思います。大丈夫。見つかるよね。いや、見つかりますよ。三宅も高校の時、はい、あんなんだったもんね。そう、相当悩んでましたよ。まだこれからも悩むけどね。そうですね。では、4回にわたってお送りしてきた Lesson 3 Hatching the Egg of Hope です。ご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。三宅、ありがとう。ありがとうございます。